ひ今日お持ち帰りしていただきたい、内容がですね、2点ございます。まず1点目、それがですね、ミャンマー IT 人材の魅力を知っていただくと。で、2点目としては、その優秀なミャンマー IT 人材をどうやって採用していくかっていう、ミャンマー IT 人材の採用方法を知っていただく、この2点についてお話ししたいと思いますので、ぜひよろしくお願いします。今日お持ち帰りいただきたい1点目ですね、IT 人材だけを枠を見ていきたいと思います。 IT 人材の魅力っていうと、どういったところが挙げられるのでしょうかっていうと、 IT 人材はですね、ミャンマー人の IT 人材はミャンマーでも非常に優秀な IT 系、コンピューター情報、技術系大学を卒業している人材になります。2点目としては、その学生ですね、 IT 系大学に通っている学生は非常に日本の、高い技術に憧れを持っています。これはですね、弊社今来日している IT エンジニアが100名以上いるんですけれども、弊社の社員100名以上に社内調査を取りました。その調査結果を見ていただいてもですね、日本なぜ IT エンジニアとしての海外の働く先としてなぜ日本を選んだんですかっていう質問に対して、46.7%が高い、技術が高い国だからっていうふうに挙げています。何を示しているかというと、日本に行きたい、日本の高い技術を学びたいというような、日本に愛着がある IT 人材がたくさんいるというところなんですね。で、3番目としては、年齢が若いですね。 IT 人材の新卒の平均年齢が22歳になっています。例えば採用して現地の方で1年から1年半、教育しても、来日する時点では平均として24歳なので、非常に若い人材、若いプラスモチベーションが高い人材が採用できるというようなところの魅力があります。4番目としては、ミャンマー人は、日本語を勉強して、あと大学を出てる、人材であれば英語の読み書きに全く問題がありません。そういった意味でですね、日本来日してからもグローバル案件というようなところでも非常にすぐに活躍できる人材になっています。5番目としては、こちら5番目なんですけれども、よく、お客様とお話しさせていただく上で、長く働いてもらえるか、すぐ辞めてしまうじゃないかっていうのが、経営者の方が非常に心配される方が多かったんですね。で、ここも調査させていただきました。こちら見ていただくと、来日前に、何年、日本に来日したら何年日本に働きたいですかっていう質問に対して、こちら黄色の部分ですね、26.7%の人が5年以上働きたいというふうに回答しています。最低でも日本で5年以上働きたいという、ですね、長く働きたいっていうモチベーションを持って来日しているっていうのが分かります。で、それに対し、もう一つ質問し、調査しました。来日する前に5年以上働きたいと思っている人たちは、来日してから気持ちが変わりましたかっていう質問調査をしたところでですね、73.3%が、はい、変わりましたと、もっと長く働きたいっていうふうに回答しています。で、なので、これで示しているのは、日本の高い技術を学んで、日本で長く働きたい、働き続きたいっていう人材がミャンマー人です。なので、企業の経営者の方々が心配されているような、外国人は、来て、日本来てすぐ辞めてしまうじゃないのかっていうようなところも、ミャンマー人の中では、もちろんですね、転職だったりとか、すぐ変えて、格差の事情などで変えてしまう人もいるんですけれども、大半の人は5年以上、もしくはもっと長く、働きたいっていう人が多いですね。で、弊社の、社員の中でも永住権まで取ってですね、10年以上行って永住権まで取って働いてる人たちもたくさんいるっていうのが現状です。現地にいる優秀なミャンマー人材を採用する、その採用方法を今日お伝えしたいと思っています。
ではそれはどういった方法で採用するのかというとですね、弊社の方で毎年主催しているイベントがありまして、ミャンマーのトップクラスの IT 人材が集まるミャンマー国内最大規模の日系企業の合同説明会ですね、ミャンマー就職フェアというのがあるんですけれども、そちらの方にぜひ出展していただきたい、出展をご検討いただきたいというところが、あります。そのミャンマー就職フェアの開催実績なんですが、弊社は2012年から、開催していまして、2012年から昨年度2021年までですね、10年間連続で開催しています。でこの10年間でこの就職フェア経由でですねから、採用された採用実績なんですけれども、963名採用されています。採用人数なんですけれども、ミャンマーに限らず他の会、ベトナムだったりとかですね、バングラディッシュ、インドなどでですね、日系企業さんが、合同説明会というようなのも開催はしているんですけれども、多くのフェアを見ているとですね、出展費用は別で、採用すると採用人数によっては1名にいくらというふうにですね、採用に対してお金がまた別途かかるケースが、よくあるんですね。弊社の場合は、この出展費用のみで終わりです。10名採用しても出展費用は一緒、100名採用しても出展費用が一緒というところが、他のいろんな国で開催されている日系企業の合同説明会と違い、大きな違う点ですね。トップクラスの優秀な大学生が集まります。で本当にミャンマーでも、IT 系大学が60校以上あると言われているんですけれども、その中でも一番優秀なトップクラスの IT 系大学の中でも一番優秀な学生が弊社が主催するジョブフェアに参加しています。具体的にどういった大学からの学生が、参加しているかを少しご紹介したいんですが、こちらには4校、ピックアップさせていただきました。この4校がですね、現在もミャンマーに60校以上ある、IT 系大学の中でも一番優秀な大学と言われていまして、弊社が主催するミャンマー就職フェアには一番多い学生さんがですね、この4校からの卒業生がたくさん、大半が、参加しているという状況なので、こういったミャンマーでも一番優秀なコンピューター大学の中のからトップクラスの人材が採用ができるというところが、一番大きなメリットになっています。まずはでね、就職フェアはどういったフェアなのかというのを今日はですね、お持ち借りしていただきたいと思っていまして、で今年はですね、10月の3日に開催する予定です。で今ミャンマーのコロナ状況と、あとは情勢というところもありますので、オンラインでの開催を予定しています。ミャンマーの場合は Facebook が全て情報源になっていまして、学生さんも Facebook の方がライブ配信が慣れていますので、Facebook からライブ配信する予定です。こちらは実はですね、昨年度2020年度と2021年度もオンラインからですね、開催していまして、こちらにも過去日本からですね、東京から他の弊社プラス他の企業様も参加していましてですね、学生の方も1000人以上参加しています。これまでリアルでするときは2000人以上参加しているんですけれども、オンラインでやる場合でも1500人以上が、参加して応募している状況なんですね。今年はもっと多く参加すると、想定されます。なぜかというと、ミャンマーがコロナ状況に続き、今ですね、女性も女性というようなところもありますので、たくさんの優秀な学生が、職を求めています。昨年度の比べてももっとたくさん現地で採用するフェアを開催する人数と同じぐらいの2000名以上が参加されるのではないかなと思っています。で今現在締め切りがですね、8月31日になっていますので、ぜひ弊社ホームページの方でもですね、就職フェア募集というような、ページなどもありますので、詳細はそちらの方でもご確認いただければと思います。最初にお伝えした今日、お持ち帰って帰りいただきたいこと、ミャンマー人材の魅力、そしてミャンマー就職フェア採用法ですね、ぜひご検討いただければと思います。あとミャンマー就職フェアに関してですね、もし何か、出展費用がいくらなのかだったりとか、出展するのにはどういった手続きが必要なのかというようなところをですね、ご興味がある方はぜひ、こちらの出先までご連絡いただければと思います。ご視聴ありがとうございました。